はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。近藤辰之様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき、誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金にさせていただきたいと思います。2月22日、都議会、自民党、浜中義豊って読むのかな？都議が若年被害女性支援事業の契約や会計管理のあり方が問われている。都知事のご所見をと、まあ一般質問ですね。小池都知事スルーこの他にもですね、少子化対策どうやるのかっていうのも合わせて聞いたみたいなんですけども、そっちの方には答えてですね、こっちの方にはつまりコラボ問題についてはスルーで答えなかった福祉保健局が代わりに答弁しまして、支援対象者の状況に応じて柔軟に対応できる仕組みとすることが必要だ。21日おとといの答弁を繰り返したと。産経記事なんですけれども、産経はちらほら伝えるようになってきたな。他は全然だんまり決め込んでますけどね。ネットの話めっちゃ聞いてるやん。やばそうになったから逃げてんの。ああ、聞こえないゆり子。次の質問どうぞ。トップがこれかよ。と、もう対応策が定まってなくて困ってる感じなんかな。ニュースにするのは産経ばっかだな。テレビが扱わねえからこそだな。まあ、スルーできるのはテレビが扱わないから。ああ、スルーしたとこテレビでやられると評判落ちるからできないっていう意味ですかね。テレビが報道しない自由を行使してるから。のりこ、コラボ知ってた？って質問を無視ってよっぽどだよな。太陽光も、あとは投げっぱなし、なんだろうな。これぞ疑惑は深まった。質問に答えていない、特定野党、アホ野党がしょっちゅう言ってる言葉そのものですね。都知事イコール都はぐるみで公金チューチューしてたってことなんでしょうかね。まあ知ってて知らんぷりしてたっていうことも黙認していたなんてことも考えられますけれども、代わりの当面、柔軟に対応が必要だって、これただのスローガンじゃねえかよ。バッターは球をよく見ないとねえと何が違うんだか全然答えてないですよね。次の都知事選は来年6月です。1年3ヶ月あるのかな。小池徳子70歳は引退せずにまた出んのかな。その頃は71歳になってるはずですけれども、まあ出ないとしたら都派議員終了しちゃうから無理にでも出るのかな。なんつったって都派の議員は都議も区議もそうなんですけれども、都知事に物申せるっていうことで、何アドバンテージで選挙戦いますからね。一時期なあなあになってた都派と都自民なんですけれども、自民党は前回、独自候補立てなかったもんね。今回自民党の浜中議員が攻めたってことで元の契約に戻るんだろうか。違う政党なんだから断った、切った張ったでやり合うのがあるべき姿じゃないかなんて思うんですけれどもね。まあ政治やどもだったらなあなあで済ますんだろうけど、22日の都議会後、小池都知事がスルーして逃げた後、川松自民党都議、都民ファーストの会が事業スキームを委託から補助に改めるよう要望したことが怪しい。局長答弁はデキレースに間違いない。そもそもこの事業は必要ならば、どんな内容で必要かを議論しているのに話のすり替えであると。全くその通りであります。大体ですね、委託事業から補助金事業に変えますって、格下げしますって、保健局長、福祉保健局長が答えたのは、都派議員の質問に誘導されてのことでありました。だから都派は黒いんだよね。ネットの話です。会計検査院が来るぞ。都派何が問題なのか理解できてないのでは。都のずさんさを責められたくないのか、お仲間なのか。問題があって委託から補助にするんだから、まずは問題点を明らかにしないと。デキレースでうやむやにしたいんだろうけど、そうはいかない。委託事業だと管理監督責任があるので補助金にしたんだろうね。都知事は原稿読むだけの人ですから、人形ですから、まあ、コラボは共産党、ボンドは公明党とつながりが深い。ってことは、若草プロジェクトとパップスが都ファの
食いぶちなんすかね。自民は関わってないな。攻めてる側だからな。まあ、適当ですけれども、委託事業イコール監督責任があります。土木工事でも、狂犬病の注射でも、ぎっちり監督して見張ってないといけない。今回あのコラボは、ずさんだ。本当に言うほど女の子救ってるのかということが問題になっておる。補助金事業は監督責任ありません。補助金をもらう条件を団体が、まあ、会社なり団体なりが提出してですね、よしよしつって補助金出すわけなんですけども、それをですね、証拠を捏造してですね、条件満たしましたつって不正受給したらその団体の犯罪行為ってだけであります。今後はそれでいいだろうけど、捏造した条件を審査する側が仲間では今後も公金中中だな。例えばあの国が関与せずに都独自の補助金制度であったら、まあまあ捏造の証拠を出されても金、くれてやっちゃうな。さらになんで委託から補助にしたのか、何か問題あったのかを明らかにしないままなんとなくでは都民として承知できませんよね。この私も、もしかしたら都職員さんの何人かは口封じされっかもしれないですね、自殺とみられるかなんかでね、細野モナオ LGBT 理解増進法は理念法に過ぎない。施設管理者の判断に逆らいトランス女性と言い訳して犯罪に及べば刑事事件だ。なんとか矮小化しようとしてるとしか見えないですけどね。これ海外で起こってる、自称女だっつって体は男が女子更衣室やら女風呂やらに侵入して大騒ぎっていう、ことを指して言ってるんだと思いますけれども、ネットの話、銭湯ですっごいオカマっぽい男が上までバスタオル巻いて湯船に入っていて迷惑だったな。そんなんだったら銭湯行くなよってね。銭湯じゃなくてじゃあどうしてもダメな理由を教えろ。女装した細野が女湯入ってきたらやばい。仮に本当に心が女性でも許したら大変なことになる。心が女だからと女性刑務所に入れたら周囲の女性が妊娠しまくった事件が海外であった。アメリカ言ってるけど、アメリカに温泉はそんなに盛んじゃないからな。じゃあ理解増進って何する法律なんだ。いらなくね。自称だけで入れるようにしたら便乗するやつが必ず出てくる。俺はゲイだが騒がずそっとしといてくれと。細野とその周囲の稲田朋美、森雅子などは自民党議員は甘い。すごい甘い。罰則のない理念法のですね、ヘイトスピーチ規制法を大義名分にですね、川崎市で日本人差別条例作られちゃったじゃないですか。日本人しか罰せられないっつうね。外国人はいくら日本人の悪口言っても大丈夫っていう、差別条例作られちゃったじゃん。さらに相模原市も追従しようとしてるしね。武蔵野市だってろくでもね市長がいましたよね。あそこで手回ればそれやってるはずなんだよな。理念法を悪用されて変な条例作られちゃうんですよ。細野は国会議員しかやったことないからこういうとこわかんないのかな。川崎市のあの日本人差別条例知らないのかな。大義名分にすんだから LGBT 理解増進法がにのっとってかなんか大義名分にすんだからさ、共産主義者とあの立憲主義者がどんな連中か知らねえの。連中はね、可能なインチキ見逃さず必ずやるっていう連中なんですよ。自民党が賛成してですね、悪用の入り口作っちゃうのってバカすぎんだよね。匿名委員会に共産党ナンバー2の田村智子や社民党福島みずほ、立憲代表代行の西村智奈美が入ってんだぞ。これだけでもですね、ろくでもないんだなって気がつけよな。大義名分にされちゃって変な条例作られちゃうならさ、そこまで考え回んねえのかな。お偉い国会議員様はさ、物知らなくてがっかりしますよね。がっかりします。無知でバカで、ほんとがっかり。当選回数3回目の自民党の中堅瀬戸隆一衆議院議員57歳、微妙だな。若者がテレビを見なくなってきているが、
動画配信サービスを見ていると同じような内容ばかり見てしまい、偏った考えを持つようになる。これでは民主主義の発展にとって非常に危険。民主主義の健全な発展のためにもテレビがしっかり残っていくべきなどと発言してしまいました。なんだこいつは、つべの悪口ってのかな。民主主義の健全な発展って、民主主義に一番害なのがテレビだぞ、ネットの話、テレビが偏っていないという幻想、この認識でこの党内役職か、今更テレビの覇権復活は無理。頭おかしいあんた、政治センスゼロだ。テレビが偏ってるから見放され消えそうなんだが、立憲か共産議員かと思ったら自民、与党議員が情弱で将来が心配、テレビを残してどうしたいんだよ、テレビが偏っていない、民主主義のためテレビは必要、なんかソースあるんですか。民主主義を一番害しているのがテレビですよ、嘘つくのやめてもらっていいですか。こやつはですね、受信料は番組視聴の対価ではなく NHK 存続のための金って公言している NHK のですね、国会議員対策班に絡め取られてるかもしんないですね。テレビは存続していかないとっていうのこいつの発言の念頭には NHK があるのかもしんない。他の民法は滅びていいけど、この発言からこやつはテレビばっか見てんだなって思われますね。ほらね、テレビ見てとバカになるは本当ですよね。本当でしたでしょ。テレビはバカを量産するって言い換えてもいいかもしれないですね。NHK 本部を搬集して、渋谷スクランブル交差点通ってですね、推定1万人以上に目撃された NHK スクランブルデモは決して報道せず、テレビ全部。国葬反対って声を上げる数人のね、おじいちゃん、おばあちゃんの集会は報道して、これのどこが偏ってないのか、いつなら偏らなかったのか、偏らなかった時あるのか、偏ってるところがめちゃくちゃなの明白でしょ、これ。次回 NHK スクランブルデモは渋谷にて、4月2日開催予定であります。皆様、ご参集ください。よろしくお願いします。そして、参加したがどこも報道されなかった。テレビでこれを取り上げなかった。ってことを、あちこちに書き込んでください。NHK を搬集する新コースは、好評でありました。次回もこのコースでやろうかと思っております。自民党議員ですね、テレビの存続をと言わせたテレビ業界、とうとうバニラトラックでテレビ広告しませんか？広告開始。こんなやつ。私はこれをバニラトラックと呼んでるんですけど、っていうのは渋谷とかでバーニラバーニラバーニラって盛んに年がら年中目にするもんですからね。でこれね、選挙に使えねえかな。例えば越谷の逸見正孝支部長のですね、宣伝のためにですね、逸見逸見逸見って越谷中を回るといくらかかるのかってちょっと調べたら3日で56万ってあって、断念しました。あはは、たげえ。ネットの話、自業自得。テレビ捨てたわ。見たい番組がなーい。自分らで視聴率、視聴者減らしたのにね。テレビ不況は加速する。企業は続々とテレビ広告をやめてネット広告に切り替えてる。これね、ネット広告だと何クリックありました。だから請求はこれこれですって、透明なんですよ。透明。テレビみたいに一回流しました。視聴率何パーセントで何万人が見ました。だから金ちょうだいっていうのと、金ちょうだいっていうんじゃなくて、最初にいくらいくら払えって言うんだよね、これね。これテレシーですよね。都心部でしょっちゅう見ますと。これテレシーっていう広告代理店の広告のです。なんでテレビ広告しねえの？テレビ広告しませんかって広告を。なんでテレビでやんねえで、バニラトラックでやってんだよ。自分らはですね、テレビを使わず、バニラトラック使っといてよ。他人や他社には、テレビ広告をおすすめしといて、売りつけたくて。なんで自分も使わないものを、他人には勧めんだ。インチキくせえ。最高インチキくせえ。この会社もですね、テレビ広告に、それほど効果なしって、思ってっから、バニラトラック使ってんでしょうが。まるでね、肥満体がダイエット商品の広告してるみたいな、あと薄毛がですね、発毛剤の広告してるようなもんで、説得力全然ないよね。よく考えたら。北朝鮮の金豚がですね、食料足らないって国連に支援求めてたみたいですけど、
お前が痩せ細ったら考えてやる、てなもんで説得力全然ないんだよ。自業自得って意見が多かったんですからけど、テレビ業界だけですもんね。報道すべきを報道せず、報道せんでもええもんを報道する、情報っていう自社商品を自らダメにしてんのは、他の業界はすべて一生懸命自分のね、会社の商品をより良くしようと頑張ってるのに、こんなテレビだけですよ。自分とこの商品である番組とか報道を自分でダメにしてんのは、テレビだけ。テレビ見てるとバカになるだけじゃなくて、テレビはバカが作ってるって結論できるのでは、それにしても本当説得力ないよね。テレビ CM 出してみませんか、始めてみませんか。なんでテレビで呼びかけねえの、バカじゃねえの。こんなのね、テレビ広告が高金で売って自白しているようなもんじゃないですか、バカですかって呆れてしまいます。いい大人が何やってんのって感じですよね。というわけで、メール当院さん大募集であります。動画説明欄もっと見るをクリックなさってですね、メール当院さんご登録、その他もろもろご覧になってください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。